ケンユウと俊彦の愛の交換日記。しかしすごいコーナーですね。しかしさ、これ真夜中のさ、本当にど真ん中でさ、こんな2人で声合わせて、愛の交換日記って僕はでも基本的には好きよ。あら、そうですか。でもこれはね、なんでこういうコーナーができたかっていうと、2人のこの親睦を深めるためね、でも十分僕たち仲いいじゃないですか、いやいや、それは君がそう思ってるだけだから、ね、あらあら、いや、ね、本当にほら交換日記を交わしてね、それを番組中で朗読しようというこれ。でも業界ではこういうのないでしょ。画期的じゃ画期的だね。画期的じゃ画期的だけど、考えたよ俺は朗読の文を読むよ。だってそれはあれでしょ、日記書いてきてくれたんでしょ、金さんが。まあいったな、いい、読んで。ちょっと準備あんたは読むんじゃんか、俺が読むんだ。どうぞ。関君、いよいよ始まりましたね。二人でラジオ番組ができるなんて夢のようです。結構な年になっても若大将のような君を見てると心が和みます。声といい、顔といい、その若さの秘訣を必ず盗み取ってやる。なんか不意を突かれたっていう感じのコメントですね。コメントっていうか日記っていうかね、でも来週は誰が書くか分かってるよね。これ交換日記だからね。交換ならないから俺だけ書いてたんだよ。あ、じゃあやっぱり僕。そうやっぱり僕が書く。そう思うだよ。これの返事だからね。交換日記っていうのはだから返事よ。返事もさ、ケンさん書いてみない？俺が？ダメだね、それじゃね。それじゃ交換日記か。俺なんか青大将のようなとかになっちゃうでしょ。俺の場合。わかりました。じゃあ心して来週までに。ちょっと待って、俺の心にくさびを打ち込むようなそのいい文章じゃないと困るからね。くさみ？くさみじゃないよ。くさびね。くさび。わかりました。じゃあくさびを打ち込むような、ね、ちょっとお返事を書いていきます、ね。ちょっとスタジオ来る間にさ、ほんと 2,3 分で書いたりするものはダメよ。ね。あなたそうやってこれ違うよ。これあなたそれがそうやって書いてきたんでしょ。俺は悩みです。嘘つきだね。いや嘘つきないよ。俺はこれ図書館行ったんだもん。図書館で何を調べたのよ。これいろいろ何ワーズワースの詩とかを弾いてさ。全然関係ねえじゃねえか。わかりました。じゃあケンユーさんの心にくさびを打つようなものを来週ぜひ書いていきたいと思います。お願いします。はい、ということで始まりましたね、愛の交換日記だって。なんか笑ってたよ今小安がさ、あのタイトルこれ聞いてさ。確かにこれこれはアンジェリークですよね。そうよ、もちろん素晴らしいね。やっぱり愛ですよね。あ、ごめん、僕は正直じゃない。いや、いいのいいのよ。ガツンと、まあ今日だから書いてきました。書いてきた、じゃあ早速読ませていただきたいと思います。笑わせないでよ俺を。さあ、いよいよですね。ケンユウさんのメッセージ、なんだか胸がキュンとなってしまいました。ラジオの収録では優しくしてくださいね。それは無理だ。僕なりの愛情を込めて精一杯ケンユウさんを叩きのめして差し上げたいと思います。これまた叩きのめされるわけ？俺ごめんなさい。だからこれ、俺クエストが来たら言うけどさ、まあこの番組の流れって怖いね。どうしてもさ、前のさ、ファイアドリームパラダイスをさ、その流れを俺もう散々もらった CD 聴いてるじゃん。あの流れで来ちゃうから、どうしてもやっぱつられちゃう。番組の雰囲気そのものが。あのね、席が珍しくて、俺にあった K さんの CD 聴いたんですよ。いやー、笑いましたよって。あんまり褒めないじゃん。ね、普通の違う人がやってるね。でもそれ、あれは笑いましたよっていうのはね。君が小安がね、やっぱり俺を叩きのめしすぎた。しすぎた。俺もうあっとダウン寸前で、今度席でしょ。今度だから俺はそこでね、自分は生き返ってからね。年下さんはね。あ、健さんも優しいけど、やっぱり二人すごい僕にとっては大先輩じゃないですか。だから本当は生意気な口とかね、僕は叩ける状態ではないし、そういうところ心にも思ってないし、だから言うあれじゃないんだけど。小安。でもさ、顔見てると言いたくなっちゃうのさ、やっぱり優しいからなんだ二人がね。小安。なんですか。進歩したな。俺本当ね、この間うちで写真整理してたらさ、
小安とさ、うん、撮った写真出てきてさ、福岡のイベント、うん、あの懐かしい、あのなんか長浜ラーメンとかあれ出てきてもう二人爽やかだったよ、すごい。そうでしょ、うん、だってあの頃のイベントって、だってほらすっごい余裕があったじゃない、時間が前後にも、まあ、遊びに行ったんだよね、みんなでね。なんで二人の思い出話ばっかりなんだよ。二人でボート漕いじゃった。ボート、手漕ぎボートとか漕いじゃったもの昔。そうそう、はあ、もうボートにはアヒルさん3号って書いてあってバカだね2人でやれば愛の交換日記これからは寂しいの、関君へ。番組が始まって今日で3回目、回を重ねるごとにあなたのサービス精神が伝わってきます。でも正直に答えてください。私が歌ったオープニングテーマ曲、本当に上出来かどうか。とまあそんな感じなんですけど、私の今日はそうきましたか。まあなんというか、あの番組始まる前なんかにケンさんよく鼻歌で歌ってることあるじゃないですか、でこの間ちょっと思ったのは、なんかひでえ歌だなと思ったらそれオープニングの曲だったんですよ。ところが番組始まってオープニングが聞こえてきたら、あんな素晴らしい、まさに熱唱というかね、あれ楽器も弾いてたんですよね、ケンさん、誰がいや、なんかだったら面白いななんて本当に言って、あ、本当、俺は本当に思いました。今までで一番いい出来なんじゃないかな、ケンさんのやつ。他にも聞いたことあるけど、リズム感何点？100点ですよ。声100点、声量100点、ルックス100点ですよ。もう1000点満点で、性格いやいや本当、いや本当、じゃあ信じていいわけね。いや本当に素晴らしいと思いますよ、今日もだからあの、スタッフの方から、ケンさんのシングルを今日いただいて、これ結構あのリスナーの皆さんも同じだと思いますけど、聞き終わったら飛ばしても遊べますからねブーメランかいやいやいや、そしたらまた買えばいい、買えばいいね。もう一つね、だからね、レコード大賞今年の、狙ってますよ僕は。僕が狙ってます。僕何だったんだよ、ごめんなさい、ね、それでさ、じゃあ分かった、僕は信じよう。でもね、ほら見てこれ、関ちゃん、ピンクの、あ、交換日記帳を買ってくれたの、ケンさん。作ってくれたの、俺じゃなくて光栄さんがくれたんだけどね。これに今度からしたためていけばいいわけだから。じゃあ絶対仕事場であっても、どっちかの必ず持ってなきゃいけないのね。僕は今日今これカバンに入れてきたわけだから。ああ、ね、すげえことすな。これ今度君はこれをカバンに持って入れていくわけよ。あ、何って、これみんな当然カバン開けた時にピンクの見えるわけだから。うわ、関さん何これ、交換日記してんじゃないのだって。バッて開けた日にゃケンユーさんのキャーだよ。参ったな、多分絶好状態だと思うみんなだ、1週間ごとに、それじゃあさ、1週間ごとに2人でさ、爆弾をあの渡しっこするみたいなもんですね。そうよ、スタジオで見せられないですもんね。いやー参ったな。でもさ、なんか違った僕たちっていうのがさ、違った僕たちのほら、いろいろなそういうさ付き合いがして役者としての幅も広がってくるみたいなところがあるじゃん。ああ、でもそんな幅は広げたくないけどそれじゃあ話が続かないですけども、楽しみ待ってるからね、必ず。はい、来週は来週、ね、あなたのね、わかりました、何書いてくれるかな。はい、しらじらし、ケンユーさん、はい、実を言うと、最近の僕はちょっと疲れ気味です、こんな時は森林浴でもしたいなーなんて季節外れなことを考えています、忙しいことにかけては大先輩の大先輩のケンユーさん、そんな時は何を支えに毎日を乗り切っていますか？パチンコ？それとも若い女の子？その秘訣を僕だけにそっと教えてください。いやいいよね、関君ってね、成田どう思う、なんか今染みましたね。染みるよね、でもね、やっぱちょっと疲れてるんだよ僕も。わ、かるわかるわかる、でも僕は森林浴はあんまりするタイプじゃないよね。あ、でもほら疲れてくるとほら、あのグリーンの服なんか着たりなんかしたくなりますね、人間って。そう、ストレス溜まるとグリーン着るんだってね。そうそうそう、心が休まりますもんね。あ、真っ黒だね服、今日は。今日は真っ黒だね、あなた疲れてないもん。ちょっと今日そういう気分になるかもしれない。だ結構ほら、カッパっていうのはさ、ストレス溜まる、カッパカッパなの、
じゃあいや成田がじゃなくてで、池にいるカッパっていうのはほら自律神経失調症が多いらしいよ、やっぱりグリーン系じゃん。でもね、森林浴といえばね、春が一番いいですよ。森林浴はね、春が一番いいですよ。すごい気持ちいい。なんか落ちからがあるの成田ちゃん。いや何もないですよ、うん、ちょっと言ってみただけ。僕とねほら関ちゃんはこうやって交換日記をしてるわけね。君がもしこのアンジェの中でやりたい交換日記やりたいとしたら誰とやりたい？そうですね、やはりアンジェリークと。いや唯一女の子じゃないですか。やはり交換日記は女の子ですよ。ずるいよ。あ、ずるい？それかそれエリカじゃなくてなんだっけ、あのなんだっけ、俺の昔の恋人エリカ？それどっからあんたのキャバレかなんか。いやいや違うよ。示する人じゃないの？なんだけど忘れたけど、まあ、エリス、エリスエリス。ダメだぜ。でもエリスは成田把握してないもん。いやまだね浅いからちょっと今しつつ、でも大丈夫、もう少しですよ。何がだよ。今年の年が、ね、終わるまでにはもう大丈夫です、うん、2000年を迎えるまでにはもう絶対大丈夫ですよ。で普通だったらさ、このフリートークでさ、大体潰れていくのにさ、人気がどんどん上がってるとかが不思議だよね。それがまたすごいですよね。やっぱり、なんていうの、あのアンジェのファンってゲテモノ好きなんですかね。うん、まあいろんなパターンがありますからね、ファンの方にもね。今度だから成田もその交換日記に入れてあげない？なんか何ヶ月に1回。 あ、そうしましょうか。あ、いいんですか、僕も書いて。いいですよ、いいよ書いて。ありがとうございます、うん、ぜひ、はい、あ、でもケンユさん、これさっきさ、はい、あの声の松田さんに聞いたんだけど、うん、ページ数決まってんの？ページ数決まってんの？でもこんないっぱいありますよ、うん、だけどこれ回数ごとに1人1ページでちょうど終わるようになってんのよ。あ、そうか、そうか、なるほどね。どうしようかな、難しいね。じゃなんかさ、ちり紙かなんかに書いてさ、挟むわね、そうすればさ、でほら、すれば読んだ後さ、鼻かんでも使えるしさ、ね、いろんな使い方があるから。ほら見たじゃん成田、うん、さっきのハガキね、ほら、あの関さんのツッコミってのは優しいようでツッコミが激しいってわかるでしょ。激しいですね。俺このコンビ組んでみて、ほやすって結構いいやつだったってのはよくわかったね。ふっと思いますよ。ひどいな、もうそうだった。ということで、あの交換日記のコーナーですけど、来週は僕の番です。ですのでね、あの一生懸命家で帰ってきた。僕も聞きたいな。何、はい、しらじらしいこと言ってんのか。あんたちり紙に書いてください。関君、私たち二人は最近とても息が合っています。それはあなたが私の夢にまでも登場するからです。だがしかし、決まってそんな朝は私は寝汗でびっしょりです。不思議です、もう許せない。あなたなんて、あなたなんて動物に例えればチーターだ。意味はわからん。どうも。これ、はい、ありがとうございます。なんとなくそんな気がしたのね、うんうん、僕でも今流行りの動物の占いっていうのがあるんですよ、うん、ペンギンだった。なんでじゃん、それは。違う、僕はあの小鹿だったんですけど。ああ、うん、強欲で小銭にうるさい。いや違う違う。それから、そんだ。T が高い声のっていう。何それ。よし、じゃあもうケンさんの調べてきちゃうぞ今度。俺分かってるよ、さっき。何？サル。本当？うん。あ、なんだ、知ってんですか。知ってるよ。これ調べたこと。あ、むせ新しいもの好きだな、もう。おだてられりゃ空も飛ぶだって。あらららららら。いやでもね、本当に思ったの。もうだから夢には出てくるようになった君が。ね、夢覚えてる人なんですか、ケンユさんって。覚えてるよ。だから出てくるから。うん、ああ結構もう俺の心の中を君は占領してるなっていう感じがしたわけ。俺必ず夢って忘れちゃいますよ。あ、そう、それは君は熟睡派だから、うん、ほら何も細かいことあんま考えない。 あまり眠り深くないんですか、うん、深くないし、俺で激しいもしだから。だって睡眠時間少ないでしょ。うん、だけど眠りませんね。あら、でほら、あの歯ぎしりしちゃってさ。え、歯ぎしりもするんですか。うん、でうちの女房がなんか俺を起こすわけよ。バッタがいるとか言ってさ。でずっと激しいの音、バッタの何音だと思う。結婚してから。結婚してから。あ、じゃあ旦那さん、うちの旦那さんそっとバッタを飼ってるんじゃないかって思ってたんだ。そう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 。なんかベッドの上ひっくり返して違うよ、どっかにカゴがあるなんて。バッタがいるよ、バッタがいるって俺揺り起こすわけ。揺り起こす、起きると止まっちゃうわけじゃん。バッタがいなくなるの。おかしいのに、さっきまでいたのに。いた、おかしいわね、ごめんなさい。じゃあおやすみ。ケンユー起きてってなるわけね。下手。どういうこと。それでね、だからバッタ起こしてるのね、みんないないわけじゃない。で起きた時に、キャッ、あんたの口の中に取り込んだっていうわけよ。だからなんでそんな話をするわけよ。ね。でやっと分かったんでしょ、それで。分かった分かった。口の中開けてみて。だからまあこの間も病院行ったらね、うん、あの気にすんだって。
それでも俺歯ぎしりってやばいと思いますよ。いやいやいや、いっぱいあるんだって。歯ぎしりの人でがんになる人多いんですって。嘘つけ。あんたそういう根拠のないこと言うとさ、ラジオ聞いてる人がさ、歯ぎしりしてる人なんていっぱいいるぞ。歯ぎしりとかネオナラとかさね、寝言とかさ、全くラジオの前ちゃんと帰ってきてよ交換に。今のは冗談ですから ね来週大丈夫です。来週もまた意味のないことを書いて楽しまして、うん、よろしくさせていただきたいと思います、うん、あなたチーターよ、うん。11月6日、先週は夢にまで登場してしまい大変失礼しました。出演料の方は事務所の方へ振り込みでお願いします。さて、最近僕の家のセキセイインコが鳴かなくなってしまいました。ケンユさん、うちのピーコの声を取り戻してあげてください。いやー、君はさ、すっごくタイムリーなそれ話なんだけどさ。え、なんでなんでね、うん、俺でもこれ嘘も隠しもなくさ、うん、これ今の今まで聞いてないわけじゃない、うん、俺の子供と家族旅行で沖縄行ったの、はいはい、うちの子供オウムにさ、まあ、インコとオウムは違うんだけどね、まあ、仲間みたいなもんじゃん、網の中に指突っ込んだらさ、オウムに生爪剥がされちゃってさ。それでっかいオウム？まあね、まあ、オウムって言ったら大きいんだけど、ああ、まあでもそんなに人間の体ぐらいはないよだけどさ、ウルトラ Q に出てくるオウムじゃないんだから、やっぱりさ、なんか繋がってるってのはな。だからそのインコが鳴かないのどうしたらいいかでしょ、うん、ぶっ飛ばすしかないよ、女もそこで俺は頭にきてそのオウムにさパンチくれたわけよ。そしたら泣いた、アミって言ったら、いらっしゃいませだって。だからこのそういう風に言うようになってんだけどね池田さん聞きましたか今の。それで沖縄で一日病院で潰しちゃったんだよ、これ本当の話なんだから。え、大丈夫だったの？だ、生爪剥がされちゃったんだって。でもうちの子供いけないんだよね、もう指突っ込んじゃったのが。あれ、でも爪って剥がれても剥がれても入ってくんでしたっけ？ケンユの本当の話っていうのは本当に本当のって強く言えば言うほど怪しいからね以上です。 ありがとうございました。11月6日、先週は夢にまで登場してしまい大変失礼しました。出演料の方は事務所の方へ振り込みでお願いします。さて、最近僕の家のセキセイインコが鳴かなくなってしまいました。ケンユさん、うちのピーコの声を取り戻してあげてください。いやー、決めさず、すっごくタイムリーなそれ話なんだけどさ。え、なんでなんでね、うん、俺でもこれ嘘も隠しもなくさ、うん、これ今の今まで聞いてないわけじゃない、うん、俺の子供と家族旅行で沖縄行ったの、はいはい、うちの子供オウムにさ、まあ、インコとオウムは違うんだけどね、まあ、仲間みたいなもんじゃん、網の中に指突っ込んだらさ、オウムに生爪剥がされちゃってさ。それでっかいオウム？まあね、まあ、オウムって言ったら大きいんだけど、まあでもそんなに人間の体ぐらいはないよだけどさ、ウルトラ Q に出てくるオウムじゃないんだから、やっぱりさ、なんか繋がってるってのはな。だからそのインコが鳴かないのどうしたらいいかでしょ、うん、ぶっ飛ばすしかないよ、女もそこで俺は頭にきてそのオウムにさパンチくれたわけよ。そしたら泣いた、アミって言ったら、いらっしゃいませだって。だからこのそういう風に言うようになってんだけどね池田さん聞きましたか今の。それで沖縄で一日病院で潰しちゃったんだよ、これ本当の話なんだから。え、大丈夫だったの？だ、生爪剥がされちゃったんだって。でもうちの子供いけないんだよね、もう指突っ込んじゃったのが。あれ、でも爪って剥がれても剥がれても入ってくんでしたっけ？ケンユの本当の話っていうのは本当に本当のって強く言えば言うほど怪しいからね以上です。 ありがとうございました。先週あなたはセキセイインコが鳴かなかったと言っておりましたが、我が家には動物は一切おりません。だがしかし、先日町で売っていた野ウサギを8000円で買おうとしてしまいました。野ウサギは関君好きですか？そしてどんな餌をあげればよいのですか？まあ、それで終わりなんですけどねでもさ、野ウサギって売ってたら野ウサギじゃないじゃないですか。いや、だから、うん、俺はね、それを今日もさっきスタッフの人に言われたのよ、野ウサギは売らないんじゃないですか、うん、でもその人なんか 山からさ、なんかその取ってきた、これは野ウサギだって俺に言ってたんだよ。ああ、うん、そうかそうかそうか。ほんで育てられますって言ったら、わからんって言ってた。8000円、はあ、
野うさぎ。野うさぎ。野猫だってそんなしませんよね。野猫売ってるのわかんないけどさ、野うさぎは何、岩田君何やればいいの餌。いやそれジビエ料理に使うための食材だったじゃないですかね。それうさぎ鍋っていうと、飼うっていうよりもジビエ料理の感じもしますけどね。でもね可愛かったよ。ね、ちょっと待って、それウサギ飼って好きな人もいるのにそんな話題まずいだろう。あージビエ料理はやばいですよね。やばいですね。まあ君だから何でもありだからな。いいんだけどさ別に。まあでもあれですよ、ウサギといえばやっぱ人参ですよね。人参だよね。でもあれ、あとキャベツ、キャベツとか、うん、あとあの寂しくなるとウサギさん死んじゃいますから。そうそう、寂しくさせないように。それはポイントだよガンちゃん。だから常にこう話しかけてあげたりすればいいの。ええ、もちろん。あとポケットの中に常にこう忍ばせて。そんなちっちゃいの、ノウサギ。小さい小さい。え、どのぐらい小さいの。いやもうこの両手での上に乗っかるって感じだったよ。あ、ね、いや勇気ひろぐらい。そうだね、勇気ひろをちょっと大きくした感じかな。え、じゃあ短パン履いてたんですか。短パン履いてたよね。髪も茶色にしてて、でいつも黒で決めてるわけだ。黒でね。で声今ダーマのノウサギ。ちょっとその野ウサギちょっと黒だったの。あ、ブチブチってダメから言っちゃね。大丈夫だと思いますけど。なんじゃいなそれは。まあこういった愛の交換人気になりましたが、分かりました。楽しみだよ君の来週が。なかなかこれ結構なんだかんだ言って評判なコーナーなんですよね。うん、やってる僕たちにとっては何が評判なのかよく分かんないんですけども。よく分かんないよね。ちょっとじゃあ、うん、よろしくお願いします。11月20日、先日僕は子供たちを相手にお話コンサートを行ってきたのですが、ステージの上で思ったのはケンユーさんのこと。いつもかっこいいオスカーを演じるあなたが、そのままもし小さな子供になった姿は正直言って僕には想像もつきません。ふと最前列を見ると、お話の最中いきなり殴り合いを始めた男の子がいて、あーこんな子だったのかなと考えてるうちにセリフを間違えてしまった僕。ケンユさん、この責任取ってください。いやでもいい話だね。いやいい話なんですか。いや俺も乱暴者だったから子供ね。あ、やっぱり、うん、じゃあそのままなんだ。そのままだよね。いやそのままって別に今俺乱暴者じゃないけどね。でこの間ね、リスナーの人からお手紙いただき、アンジェリークのファンじゃなければね、はい、この交換日記だけ聞いたら、はい、いわゆるだからボーイズ系の番組じゃねえのなって、もらなんか2人ができてるってみたいな、ね、感じに聞こえるってんだけど、なんかどんどんそういう感じになってきたね、席の書くことは。どうも、そうですね、ちょっと怪しい感じが。そうですか。ただというね、ケンユーさんのことを思ってると。いやこれは単にほら、もうてっちゃんなら分かると思うけどさ、後輩としてさ、あの大好きな先輩を慕ってるっていうこの気持ち、褒め殺すような感じ。なんで殺すんだよこの人がね。なんで褒めればね、空も空も飛ぶぞ。そうですよね。借金は重くなるんだけど。なんでだよそれは。人のそういうことまでバラそうとするわけ。本当なんですか。君も用意してきたのかよ交換日記を。あ、そうだ、読んで読んで読んでみろ、アドリブで。いきますよ、岩永哲也の愛の交換日記。曲書いてください。先日僕はケンユーさんの住宅ローンを調べた。2億6000万だ。かわいそうで涙が出る。終わり。おい、あふざけんな。まんざら外れてないでしょ。じゃあ今度、次回は、はい、今のてっちゃん の, 交換日記に対するケンユーさんのお答えが来たいですね。必ず電話でかけるからな、収録中に。収録中に。いいですよ、かけてくださいよ。いいな。いいですよ。いやでもローンはきついね。やっぱ親父初対臭いじゃないですか。親父臭いじゃん。だからそういうことを振るから答えちゃうじゃんよ、答えなきゃいけないと思って。それが親父臭いってなっちゃうわけじゃん。でなんてつはさ、爽やかなね、親父臭い親父臭いって言ってるけど、君が引き出してんだよ俺たちの親父と。そうそれはもう自分だけ安全なとこに。いやそんなことないよ。この番組では皆さんからの詩を募集しています。何言ってんだお前。してねえよ。じゃあ来週は俺ということでね、はい、愛の交換日記。どうも。関俊彦さん、あなた12月にライブをやるらしいですね。あなたはいつも仕事が忙しいのに、それでもなおかつライブや芝居をし続ける。自分をそこまでして痛めつけるその自虐的な精神は、私には尊敬に値します。すいません、12月のライブには行けません。ふざけんな。
だけど本当にそう思わない？関俊さん。だってすごいですよ。この間だって健雄さんだってね、なんかねどっかであのお話の会みたいなのやったりとか、うん、朗読の会とか。いやでも俺はそんなやらないじゃん。あなた常にやってるじゃん。そう。仕事忙しいのにさ。本当にね尊敬しますよ。お芝居とかちゃんとね上打ちねしてる人たちっていうのは。うん、でもライブとかやってんじゃない？うん、いや僕はたまに気が向くてやるだけだよね。1年に1回って決めてるわけじゃない。いや決めてるわけじゃないです。やらないときは全然やらないんですけど、やっぱ関さんのすごいっすよ、うん、いやでも本当自分で思うでしょ。忙しいときああいうこと稽古とかするわけだから自分を痛めつけてるなって気にはなるでしょ。ああそう言われると結構それでね、あなたはさて自分が痛めつけられてるよってとこに納得しちゃうタイプなんでね、うん、ああなるほど、まあ、いわゆるナルシストだよ。違うマゾヒストだよ。何だ悪くねえよ。もう上げといて下げるかい落とすかい。でも基本的には僕はあの痛いのとか辛いの嫌いだから、うん、ああそうやっぱりあの快楽主義ですから。ああなるほどね、うん、でやっぱりあの楽しい方ってやってるうちにそういうこと計画してっちゃうんですね、うん、あそれが結果的にそういう風になって。じゃあ逆にさ何日もさ何にもそういうことがないっていうと困っちゃうタイプじゃない、うん、あでも人間って贅沢なもんで、うん、状況と全然違うことを思うじゃないですか、うんうん、だから何にもしない時期になっちゃうと今度忙しいのを欲しちゃうし、うん、忙しいとやっぱりどっか行きたいとか思っちゃうし、うん、なるほどそれは皆さん同じです。大人だろう林、俺たちはすごいですね。うん、大人だというわけで愛の交換日記来週は君の番だからね。わかりました、よろしく。いや最近本当に寒くなってきました。冬といえば鍋をつつきながら熱燗で一杯という季節ですが、僕的にはやはりこたつとみかんも欠かせません。さて健雄さんの冬に欠かせないものは何でしょう。なんだあんたこたつにみかんなのよ。なんでこたつみかん熱燗。ああそうみんな燗がつかない、こたつかない、つかないこたつ。大丈夫翔ちゃんって言ったらやっぱこたつじゃないよね。そうなんですよ。だからちょっといろり違う。いろり翔さん。今年はこたつ買おうかと思ってる。それなんで？和室ができたから。そう今まで和室がなかったの。畳の部屋全然なかったんだけど、うん、和室が急にできたからね。和室にはこたつですよね。うん、やっぱりで鍋をしたいなって、うん。やっぱり猫も入れたいですよね。うん、猫いますね、うん。鍋じゃなくてこたつにね。ああ、入れたいね。僕はやっぱり床暖房。ケンさん冬って言うと何なの？床暖房ないの？な。頭きた。もうめっちゃ頭きた。やっぱりねこの季節床暖房はね、じゃあ高いよ。床暖房持ってる方がこたつを入れたいって言われても、ね、俺もさ呼んでしまう。久々頭きたね。もう歌歌っちゃえ。夜を始めよ。ああそうか。じゃあ来週は俺が交換日記書くからさ。はい。うん。待ってます。今度僕のにも答えてね。分かった。はい。うん、ということです。最近私はあなたの髪の毛のメッシュが気になります。そうでなくても髪のダメージが気になる状況なのに、そんなに追い打ちをかけるようにしていいのですか。私はとても心配です。これだけ。これ別にメッシュじゃありませんから。メッシュじゃないの、うん、芝居で金髪にした時にそれの名残が残ってて、いえすげね。でも結構素敵ですよね。今日はいいゲストをお迎えしておりますよ。素敵、でもなんか痛めつけてるって感じはするでしょ。でも痛めつけてって、あなた自分のことを棚にあげてそういうこと言わないでくださいよ。ケンユさんもなんか染めたい染めたいって言ってたじゃないですか。でもやっぱダメだね、髪傷んじゃうから。なんかケンユさん最近髪の毛に対してすごく興味が深い感じですね。最近じゃないんだよ。だけどそれはね、ゆりちゃんね、僕もあなたと同じような髪の毛質だったね昔は。それはやっぱ今はなんか伸ばせなくなってきてるしさ、髪がだいぶ傷んできたから、なんかすごい自分が傷んでくると人もどんどん痛めっていう気になるじゃん。でもケンユさん昔はもっと額狭かったですよね。そういう失礼な、初めに会った頃はね、あの眉毛からもう指2本ぐらいしか入んなかったのに今5本6本ぐらい入る。なんか今聡明な感じになってきましたね。そう、物はいいようだね、いい言葉だ。ちょっとあんたさ関と千子の味方じゃないの、回し物かい。
でもほら、あの交代しちゃった方はさ、頑張ろう頑張ろうとしてさ、あの伸ばしたりするよね、帰ってね。そうですね、うん、あ、そうだから伸ばしたらいいんじゃないですかね。伸ばしていろんなところで持ち上げてさ、場所、僕は君のことを心配して交換に帰ってて、俺逆に俺を心配するわけじゃないよ。補欠を振りましたね。あ、楽しみしてたね。来週は君が書く番だから。分かりました。愛の交換日記でした。どうも参ったな。最近私はあなたの髪の毛のメッシュが気になります。そうでなくても髪のダメージが気になる状況なのに、そんなに追い打ちをかけるようにしていいのですか。私はとても心配です。これだけ。これ別にメッシュじゃありませんから。メッシュじゃないの、ええ、うん、芝居で金髪にした時にそれの名残が残ってて、いえ、すげえね。でも結構素敵ですよね。あ、今日はいいゲストをお迎えしておりますよ。素敵素敵。でもなんか痛めつけてるって感じはするでしょ。でも痛めつけてるってあなた自分のことを棚にあげてそういうこと言わないでくださいよ。ケンユさんもなんか染めたい染めたいって言ってたじゃないですか。でもやっぱダメだね、髪傷んじゃうから。なんかケンユさん最近髪の毛に対してすごく興味が深い感じですね。最近じゃないんだよ。だけどそれはね、ゆりちゃんね、僕もあなたと同じような髪の毛質だったね、昔は。それはやっぱり今はなんか伸ばせなくなってきてるしさ、髪がだいぶ傷んできたから、なんかすごい自分が傷んでくると人もどんどん傷めっていう気になるじゃん。でもケンユさん昔はもっと額狭かったですよね。そういう失礼な、初めにあった頃はね、あの眉毛からこう指2本ぐらいしか入んなかったのが今5本6本ぐらい入る。なんか今聡明な感じになってきましたね。そうそうそう、ものはいいようだね、いい言葉だ。ちょっとあんたさ、関と千尋の味方じゃないの、回し物かい。でもほら、あの交代しちゃった方はさ、頑張ろう頑張ろうとしてさ、伸ばしたりするよね、帰ってね。そうですね、うん、あ、そうだから伸ばしたらいいんじゃないですかね。伸ばしていろんなところで持ち上げてさ、場所、僕は君のことを心配して交換に帰ってて、俺逆に俺を心配するわけじゃないよ。補欠を振りましたね。あ、楽しみしてたね。来週は君が書く番だから。分かりました。愛の交換日記でした。どうも参ったな。街を歩いていると女の子の厚底の靴をよく目にします。でも同じように気になってしまうのが地ベタリアンと言われる若者たち。ところ構わず座り込んでいる彼らは、これからやってくる本格的な冬の寒さの中でも座り続けるんでしょうか。そういえばケンユウさんが地面に座ってるの見たことないな。今度座ってみせてください。ここどっから声出してるんだよ。いや今日はなんか舞い上がっちゃってさ、なんか美女二人を前にしちゃってさ、もう嬉しいね。もう毎週来てもらおうよ。いや毎週ってわけにいかないんだよな。困ってるんだ、もしかして。いやでも地べたにあるんじゃない、あなたたちは。違います、そんなことしませんわ、せん、私たち。お腹に悪いし。そうよ、だパンツ見えちゃうじゃない。見せえ。いいじゃん、見えた。ダメダメ。でもね、やっぱりあれベタって座るの、もうもろにベタですね。あ、それはやっぱりダメよね、お尻に悪いよね。でもほらスタジオでもあの席、座る席がいっぱいになっちゃってない時に、あのリハーサルする時にあの地べたりやんしちゃうことはありますけどね。まあもちろんあの外の靴じゃないからいいんだけど、スリッパに履き替える。そんな時でも僕、あのケンユウさん、まあケンユウさん目上の方だから必ず椅子に皆さん、あの、ね、移動させんだけどさ。でもケンユウさんが座ってても見たことないからさ、なんか一回座ってほしいなって。ヤンキー座りとかあんまりしないですか。いや、あのね、俺落ち着きがないからね、あのじっとしてられないんだよね。なんか座って、下に座っちゃうと、うん、座ると、それとね、ちょっと病気があるんでね。何また、また病気かい。いや、いいんだけど。それは持病ですか。そういう番組じゃないんだよ。だから何年そんな僕が病気まで暴露しなきゃいけないわけ。でもケンユウさんのね、ジベタリアンの姿はね、俺一味違うと思うんだよね。だった。なんでどういうふうに。いや、なんケンユウさんがもしね、ジベタリアンの前で座ったら、うん、僕は絶対声をかける。なんて。ナイスジベタブル。愛の交換日記でした。街を歩いていると
女の子の厚底の靴をよく目にします。でも同じように気になってしまうのが地ベタリアンと言われる若者たち。ところ構わず座り込んでいる彼らはこれからやってくる本格的な冬の寒さの中でも座り続けるんでしょうか。そういえばケンユウさんが地面に座ってるの見たことないな。今度座って見せてください。ここどっから声出してるの。いや今日はなんか舞い上がっちゃってさ、なんか美女二人を前にしちゃってさ、もう嬉しいね。もう毎週来てもらおうよ。いや毎週ってわけにいかない。いかないよな。困ってるんだもしかして。いやでも地べたにあるんじゃない、あなたたちは。違います、そんなことしませんわ。せん、私たちお腹に悪いし。そうよ、だパンツ見えちゃうじゃない。見せえ。いいじゃん見えた。ダメダメ、うん、でもねやっぱりあれベタって座るの。もうもろにベタですね。あ、それやっぱりダメよね、お尻に悪いよね。でもほらスタジオでもあの席、座る席がいっぱいになっちゃってない時に、あのリハーサルする時にあの地べたリアンしちゃうことはありますけどね。まあもちろんあの外の靴じゃないからいいんだけど、スリッパに履き替える。そんな時でも僕あのケンユウさん、まあケンユウさん目上の方だから必ず椅子に皆さん、あの、ね、移動させんだけどさ、でもケンユウさんが座ってても見たことないからさ、なんか一回座ってほしいなって。ヤンキー座りとかあんましないですか。いやあのね、俺落ち着きがないからね、あのじっとしてられないんだよね。なんか座って下に座っちゃうと、うん、座ると、それとね、ちょっと病気があるんでね。何また、また病気かい。いやいいんだけど。それは持病ですか。そういう番組じゃないんだよ。だから何年そんな僕が病気まで暴露しなきゃいけないわけ。でもケンユウさんのね、地ベタリアンの姿はね、俺一味違うと思うんだよね。その味だった。なんどういうふうに。いやなんケンユウさんがもしね、地べたりの前で座ったら、うん、僕は絶対声をかける。なんて。ナイス地べたブル。愛の交換日記でした。関くん、クリスマスは家族で祝いましたか。私は枕元にバリ島の旅行チケットと書いてサンタにプレゼントをお願いしました。でも結局もらえませんでした。俊彦さん、サンタは本当にいるのですか。そして空を飛ぶトナカイは本当にいるのでしょうか。以上です。はい、どうもありがとうございました。今日はですね、はい、特別にですね、ゲストにトナカイさんを呼んでありますんで、トナカイさんの方からなんか一つコメントをいただきたいと思うんですけども。感じ悪い。サンタさんはいますよね。サンタさんいます。サンタさんはいます、はい。これは絶対いるんですよ。います。あのよく空とか見上げると、あの二筋のあの飛行機雲が、あの見えるときあるでしょ。あれは違うんですよ。一つの時は飛行機雲なんだけど、二つ見えるときにはサンタのそりなの。あ、これは勉強だったわ。あ、わだち。わだちだ。わだちばっかりよ。お前古いっつうんだよ。古いって。今ひろちゃんが突き飛ばしております。いい夜なんだからさ。ねえ、クリスマスっていうことで。ケンユウさんは信じてたでしょ、もちろん子供の頃。信じてた、うん、そんな嘘くさい目で見た。なんで急に信じなくなったんですか。何が原因で。やっぱり自然と知るのかな。もう信じられない、人間とサンタ。あとこの業界の人間。だからほとんどが裏切られてばっかりいるとやっぱ信じられなくなるね。そう、何しちゃいますか。ほんと、ただやっぱりね、やっぱり信じられない、うん、まあ、正直なこと言うとね、今でも信じてる。なんか一人でいる時にはさ、なんかもしかしたらそういうサンタさんのプレゼントかなんかが置いてあったりするかもしれないっていう気にはなるよ、ね、もしかしてね、もしかしてって思うから。だからこの人今聞いたでしょ、うん、バリ島のチケットくださいって書いて、はい、ね、はい、短冊に引っ掛けたんだから。短冊なんかめちゃめちゃだ。愛の交換日記でした。明けましておめでとうございます、はいはい、2000年という節目の時代に、うん、今自分がここにいるということはどっか気分をワクワクさせてくれるものがありますね。さてこの先、万が一僕やケンユウさんが生きてるうちに、うん、宇宙旅行ができるようになったとしたら、ケンユウさん、あなたならどうしますか。行かない。身も蓋もないな。あれ結構大変なんだよ。よくさ、なんか清涼飲料室にもさ、うん、あの抽選でなんかスペースシャトルに乗せるみたいなのあったよね、うん、ありましたね。あれはやるのかね、本当にね。いや、やるでしょう。やるでしょう。だからそのぐらい簡単になると思うよ。
や簡単って言ってもそれを最初にさ、うん、行く人はすごい勇気があると思わない？いやでも僕行きたいですよ。あそういう墓行きたい墓、うんうん、俺はやっぱ怖いんだよね。もしそういう風に当たって行かなきゃいいじゃんね。いや行かなきゃいいって別に行くって言ってないじゃないですか。いやもし当たっても辞退することはできないですよ。でもねすっごい気持ちいいらしいよ。いや人生観変わると思いますよ。それはそうだね、うんまあ、それはそうだと思うよ、うん、それはだけどさみんなが行く時代になったらさ変わらないかもしれないよ。なんだってみんな簡単に行けるようになっちゃったらさ問題は最初かな、まあね、やっぱな最初になんかあの無事に行けるかどうかってやっぱり見たいと思うんですよね、うん、僕は宇宙へ行くよりも、うん、スカイダイビングとか やる方が先だと思うよ。あこの人ねバンジー好きなの。あそうなんですか、うん、そう。え何回かやったんですか。一回もやってないんだけどやってから言いなさい。でもスカイダイビングの方が僕は人生観変わると思うよ。でも、ね、僕もやりたい。そうでしょ。スカイダイビングだから宇宙へ行く前にまずはスカイダイビングやれ、うん、なるほどね、うん、で金魚さんやったんですか。やってないよもう自分やってから言ってくださいよ、ね、そしてスカイダイビングをやって宇宙へ行こう、うん、ね愛の交換日記でした最近若干年を取ってきたせいか顔の筋肉がたるみ顔がのっぺらぼう状態になってきたようです。でも最近は男性の眉毛を描いたりすることができて幸せです。関君あなたも男性化粧品を使ったりしていますか。僕は使っていますああ、のっぺらぼうになってきました。いやそこは別に触れなくていいんだけどさ。あでも今日あのスタジオ入って、うん、ケンユさんどこに目があるのか全然分かんなかったあんた失礼だよ俺はあんた眉毛しか見えなかったねしかしこれだけね、うん、眉毛のある男とない男がコンビを組むなんてのもすごいですよね。いやそんな話題を今僕はねあごめんなさい男性化粧品男性化粧品あもうシェビングクリームとかあのその程度じゃそういうものじゃなくて、ね、何だから何お肌にいいものとかさあの乾燥肌を防ぐとかさそういう男性化粧品は使ったりしないの。あ、それはですねあの男性に限らず使ってるあのうちの奥さんが使ってる、うん、あのちょっと泡を出してああ洗顔するこれなかなかちょっと高いんですけど、うん、使ってますけどね。でもあれは使ってんじゃないの。何泥パックなんで泥パックわしが使うにはいかんのじゃじゃあどう最近の若い子がああいうものを使ってるっていうのはさいいんじゃないかなあ地べたに座るのは許さなくてもそういうのはいいわけね。地べたブーブーブーはダメですか。何またおじ繰り返して、ね、地べたブリアブアブアダメでさ、まあ、地べたリアンのこと称して、うん、あのほら野菜菜食主義者をさ、うん、あのベジタリアンって言うじゃないですか、うんうんね、ベジタブル食べるから、うん、だからそれ地べたに座るから、うん、地べたブルってかけたんですよ。その時のゲストあの2人女の子2人もう全然分かってくんなくて、あただケンユさんゲラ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 笑ってて、いやでも俺も今日分かったよ今なん俺でもねこの業界の先輩のねあの女性の方たちとね、はい、なんかカレー食いに行ってね、はい、でベジタブル、カレーってのあったの。あ野菜カレーね。うん、うん、こうやってオバタリアンカレーねなんて言っちゃったの。言っちゃった。うわシーンとしちゃって、あらそれ以来まだ口聞いてもらってないからね。でカレー顔にバーンってぶつけられてナイスジベタブルって言われなかったっすかだいぶ横道ですね。最近若干年を取ってきたせいか顔の筋肉がたるみ顔がのっぺらぼう状態になってきたようです。でも最近は男性の眉毛を描いたりすることができて幸せです。関君あなたも男性化粧品を使ったりしていますか。僕は使っていますのっぺらぼうになってきましたか。いやそこは別に触れなくていいんだけどさ。あでも今日あのスタジオ入って、うん、ケンユさんどこに目があるのか全然分かんなかった
団体失礼だよ。俺はあんた眉毛しか見えなかったぜ。しかしこれだけね、眉毛のある男とない男がコンビを組むなんてのもすごいですよね。いやそんな話題を今僕はね、ごめんなさい、団体化粧品団体化粧品、まあ、シェービングクリームとかその程度、じゃそういうものじゃなくて、ね、何だから何、お肌にいいものとかさ、あの乾燥肌を防ぐとかさ、そういう男性化粧品は使ったりしないの？それはですね、あの男性に限らず使ってる、あのうちの奥さんが使ってる、うん、あのちょっと泡出して、うん、洗顔する、これなかなかちょっと高いんですけど、うん、使ってますけどね。でもあれは使ってんじゃないの？何？泥パック。なんで泥パックわしが使うにはいかんのじゃ。じゃどう、最近の若い子がああいうものを使ってるっていうのはさ、いいんじゃないかな。あ、地べたに座るのは許さなくても、そういうのはいいわけね。地べたブーブーブーはダメですから。何何また文字繰り返してる、ね、地べたブリアブアブアはダメでさ、まあ、あのジベタリアンのこと称して、うん、あのほら野菜菜食主義者をさ、うん、あのベジタリアンって言うじゃないですか、うんうん、ね、ベジタブル食べるから、うん、だからそれ地べたに座るから、うん、地べたブルってこうかけたんですよ。その時のゲストあの二人、女の子二人、もう全然分かってくんなくて、あ、ただケンユさんゲラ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 笑ってて、いやでも俺も今日分かったよ今なん。俺でもね、この業界の先輩のね、あの女性の方たちとね、はい、なんかカレー食いに行ってね、はい、で、ベジタブル、カレーってのあったの。あ、野菜カレーね。うん。そうでこうやって、オバタリアンカレーね、なんて言っちゃったの？言っちゃった。うわー、シーンとしちゃって。あらそれ以来まだ口聞いてもらってないからね。で、カレー顔にバーンってぶつけられて、ナイスジベタブルって言われなかったっすか。だいぶ横道。さっき原宿を歩いていたら、なんとシンデレラを発見しました。なもちろん本物ではなく、いわゆるコスプレというやつなんですが、僕もコスプレとは言えませんが、若い頃ライオンのぬいぐるみを着たことがあります。人生経験豊富なケンユーさんにも、何か突拍子もない格好をしたことがあるのでは？ない。ないですか、うん、俺はそういうとこは意外と、あらららら、うん、普通だよね。テレアだから。でもテレアの人って、あの時々その反動でね、とんでもない、例えばあの飲んで裸踊りしたりとかするっていうのはよく聞くじゃないですか、うん、まあ、だからそこまで殻を打ち破れないよね。だから、あ、面白い人だな、ケンユさん。そうそうそう、俺なんか絶対あると思って、いや、あの、ね、こんな日記を書いちゃったんだけど、うん、そこへ行けたらあなたは心解放できますよって言われたことはある。え、本当に、うん、なんかあるんだよね。いや、ミキちゃんなんかにもあると思うし、セキちゃんなんかにもあると思うけどさ、殻を打ち破れない。あのね、そこまで行き過ぎちゃったら、ええ、解放しすぎちゃうっていう自分、だからどっかで抑制が効いちゃってんだよね。あ、精神科のお医者さんが言うには、うん、まあね、だからそこをでもね、本当は破るべきなんだよ。あ、でもそれなんかちょっと当たってるかもしんない。いや、当たってる、ね、テレアの研究さん的にはね、うん、もうミキなんかどう、なんかとんでもない。僕は今の話を伺ってて、うん、昔の話なんですけど、はい、よく関さんはお酒飲まれると解放されていたっていう話はよく聞いてたんですよ。いや、だけどね、その解放してても関さんの中にどっかにやっぱまだ歯止めがあるんだよね。僕が聞いた、うん、いやでも、はい、ケンユーさんは確かに歯止めのない僕も見てるから、はい、その上でこういうこと言ってるわけだから。あ、そうなんですか。だ、まあ、歯止めが効かなかったら、まあ、ここにいないからね。だから今日はね、今日だからね、嬉しいのはさ、関俊彦がさっき俺このね、あのブースのこ このチェアのとこから覗いたら、はい、スカート今日履いてんじゃん、あんた。はい履いてなかった。履いてんだよ。履いてた。やっと解放できたかなって思ったんだけどね。よくわかんねえな。まあミキちゃん、はい、こんなコーナーよ。はい、ありがとうございます。愛の交換日記コーナーでした。受験勉強はとても大変です。リスナーの皆様も苦しい時をお過ごしでしょう。私には無理ですが、関君ならそんなみんなを元気つけることができるでしょう。なぜならば、あなたは声優界きっての心の優しい人だからです。それでは関さん、受験生を弾まして、それでは関さん、受験生を励ましてやってください。お願いします。ぴょんぴょんぴょん、弾んだ弾んだ。
だって受験生を弾ますんじゃないでしょう、あげますんでしょう。どういうこと文ちゃんこれ。このリアクション喋っていいんですか。うん、いやもう全然喋ってる。いやーねいいですよね、せっちゃんらしいですよ。でも本当ケンユさんさ、この間あの、はい、朗読の会をおやりになって、はいはい、ありがとうございました。たくさんの方が来ていただいて、ね、見に行ったんですけど、はい、あなたも僕に送りました。もう、はい、あもうこの交換日記の、はい、ちゃんと日記書になってる、朗読する姿が、はい、もうちゃんと俺たちをさ、はい、半分見ながら意識して文章を見ながら、うん、もう舞台に立ってるように思うもんね最近ね。エンターテイナーですね。あエンターすいません、あの今そんなことを語る時じゃなくて、ないですか、受験生を励ましてくださいって僕はお願いしてるのに、いやこれは励ましてますよこの話は。ぴょんぴょんぴょんじゃ、ねリスナーの人も納得しないぜ。僕は日記書いたなら答えてちゃんと、もう一回励まして弾ますんじゃなくて、うん受験生を。いややっぱりできればあるだけの髪の毛抜くと励まされるかなっていう感じ。そう来たか、ね、何関ちゃんもなんか最近言っちゃってんだよ、ね、今日ちょっとな、今日ちょっとさ調子悪いんだ、ちょっと調子悪いんだ今日俺。よしじゃあ俺が励まそう仮に受験生を。えあの髪の毛あの書き上げんの。違う。何受験生の皆さん、うん、レッツジベタリブー。誰この方。ダメだこれ。愛の交換日記でした。来週はよろしく。先日海外から戻ってきた仕事関係の方から魔除けのお面をいただきました。さて黄昏は大間が時と申しますように、人間は本能的に暗いところを恐れるもののようでございます。あなたにとって暗闇とは。あそれ何今のミステリーマンみたいな感じで読んでたわけ。え、うん、トムとジェリーかなと思っちゃった。ごめんなさい、ほら絵日記絵日記、ほらあ絵日記になったかもしれない。あ絵も描いてくれたんだね。暗いなっていう。あ、まあ、人間ってあの暗いとことか狭いとことか、嫌いな人多いじゃないですか。そうだよね。ケンさんはどうですか。絶対暗いとこダメでしょ、まあ、てかもう怖がり大体幽霊とか信じてる方でしょ。幽霊はね結構合ってるからね。え見てるから。えそうなの、うん、結構平気。あれさなんでさ冬になると幽霊って出ないの。寒いからじゃない。何もくたもねえ答えだね。だ暗いところはねちょっと待って、話 元に戻すけど、うん、ああ暗いところは結構好きだよ俺。ケンちゃんは。僕も大好きです。なんでエッチができるから。いや落ち着きますよ気持ちが。君エッチができるから。あんたこのパーソナリティやるようになってキャラクター変わってるぜ人間の。おい合わせてんのよケンさんにみんな。俺もケンタロウ君に合わせてんだけどさ。あらじゃああんたが元凶かい。エッチも好きですけど。いいの。合わせようかな。対抗棒よあんたの役は。まあ役はね役はそうなんですけど。でもこれだ、え関さんが書いたんですか。そうよ僕のために。でこれを毎週お互い書いて、毎週交換し合って、うん、これ本にしたら売れるんじゃないですかこれ。いやまあ、立木文ちゃんも先週書いててくれたんだけど読む時間なかったんだよね、うん、だからこれ売ったとしたらねいいよ、うん、だからケンタロ君も帰り書いてってね。わかりました、うん、あの基本的に関ちゃん僕はこれ何伝言版の日記になったの。だんだん変わってきたな。まあいいんじゃないそういうのもね。いいんだけど僕はほらでも人生がもう暗闇だから、暗闇とともに生きてるようなもんだから。抹茶で一服のコーナーでした。どうも。愛しの関俊彦くんへ。私もついに風邪をひいてしまいました。まあそれほどひどくはないのですが体中がだるいのです。一流の声優と言われているあなたなら風邪をひかない方法を知っているでしょう。お願いです、私に教えてください。そして声の調子の悪い時の対処の仕方も教えてください。ついでにあなたの3サイズも。以上です。俺今風邪ひいてんのよ。ふざけんなよ。自分もひいてんの。自分もって、あなただって体今ボロボロだからそういうこと書いたんだろうけど、うんうん、もうちょっとね娘のちょっともらっちゃってね喉の調子。
ちょっと待って、それじゃなんか俺の答えにはならないじゃん。一流の声優の飛田君だったら風邪のひかない方法なん、なんかないですか。なんかすごいまともなコーナーなんですね。そんなことじゃ失礼ですけど、ええ、ちょっと不意打ちをくれるわけ。そうか、この題名からしたらね、なんかすごいなんか、うん、あのなんかつくんずほぐりつなんか知識のクリームみたいな、そういうイメージありますよね、交換日光なんだ、うん、このすごいなんかなんかやってます。何ですか。あの風邪ひかないような。何もやってません。寒風摩擦とかやってません。やってません。僕は分かってるんですけど、自分では風邪ひかない方法を、はい、だけどやんなかったんですよ、ちょっとあのめんどくさがって。実は、うん、だから、うん、これ本当にあの小宮和さんから教わったんだけど、あの歯ブラシで、はい、あの人間のベロね、うん、下にあのここにこそ本当にたくさんばい菌がつくらしいんだよ、うん、だからそれはあの、イソジンでうがいするのがそのためなんだけど、うん、それをあの清潔な歯ブラシで軽くね、あのこの下の奥についたやつちょっとえーってなっちゃうんだけど、うん、それをちょっとまめにこっと軽くこうやってあの磨いてあげると、これ本当に見事に風邪ひかない。これは俺もやってました。風がすごい入った。ありがとう、すごいいい答えになった、うん、でもナイス。ジベタブ愛の交換日記でした。うちのベランダから見える隣のビルの屋上では持ち主が犬を飼っている。先日ベランダでタバコを吸っている時、その犬と初めて目が合った。名前も知らないその犬を見て俺はハッとした。この犬はあの人にどこか似ている。その日から俺は心の中でその犬のことをケンユーちゃんと呼ぶことに決めた。君20回目の交換日記でこれかい。いや、愛の交換日記だから。だからそのワンちゃんがなんか俺が寂しそうにタバコ吸ってんだろうね、なんかよ頑張ってる席って言ってるように見えたんですよ。あ、じゃあベランダから見てたんでしょ。そうです。向こうは屋上ですよ。屋上で飼ってるからケンユちゃんと呼ぶようにしたわけよ。言ってでしょ。僕がね、連れてこいよ家に。で、家で飼ってあげなさい。だって人んちの犬だよ。いいじゃん、ケンユーちゃんなんだから。声かければね。ねえ、だから来いよ。来いよ。うちに来いよ。うちはあったかいぜって。飲むものもあるよって。まあそのエレベーター登ってきますよ。来るよ。なんだよ、もっと早く言ってくれよって言ってねえ、森川。なんだよ、関ちゃんじゃんってさ。参ったなってなるのに。最近さ、あの周りで犬飼うって人が随分なんか多くて、あの折笠沙耶さんなんかも最近飼い始めた。あ、そうなんですか。で、すごいやばい兆候だね。写真とか持ってなんだけど、うん、昔猫党の人が俺の周り多かったんだけど、うん、最近なんか犬党の人が多くない。どっち。僕ね、犬も大好きです。猫は顔が犬じゃん。だからみんな顔そんな違った顔が犬じゃん。でも、ね、そういうもんなんだ、ね、犬好きの人にとってはね、顔が犬だとかお前は犬っぽいって言われる。そう、だ猫に結構顔立ちに似てる人はやっぱ猫飼ってるよね。そうですね。イタチ。愛の交換日記でした。これ20回も続いてるんですか。仲いいですね。世の中には色っぽい女性がたくさんいますが、男でも時々ドキッとするような色気のある人もいるようです。ケンユーさん、自分の色気を5段階のレベルで言うと、うん、あなたは自分のセクシーレベルはいくつだと思いますか。5段階のレベルで、まあだから1が一番低くて5が一番大きいとしたらどうでしょうね。まあ3ぐらいやん。ああ、割と自分を知ってますね。俺がこういうこと言ってる。あんた何をしゃべる。いや、ほら検索よ。今日のお二人、うん、もう矢尾さんも愛さんもそういう意味では本当にセクシーじゃないですか。和樹で2。俺に1だな。矢尾さんは色っぽいですよね、愛さんね。ちょっと矢尾さんは色っぽいですねっていう言い方なんです。じゃあ俺関君はどう。俺はやっぱ2、2。いや、まあ眉毛からいって8から9ぐらい。8から9。うん。愛ちゃんは。え、自分のこと。そうね、やっぱり1と言いたいけど5ね。何だこの娘。愛ちゃんは色っぽいよ。マッサージとか受けてるだけでね、ほらマッサージ受けてあーって抜けんとこあんじゃん。はいはい、あれ色っぽいよ。あれ100いってるもん。だけどさ、それはわかるよ愛ちゃんの色っぽい。でも男の色気とは違うからね。俺ちょっと違うからね。いやでもね、ケイさん、
オールナイトオールナイト、もうこれは150いってるね。いってるいってる。まあ俺明日衣装楽しみだわ。あれをキラキラで、あれを振り付けてやろうよ。振り付けてくれるって。振り付けてやろうよこれ。そこ最初のね、胸毛を抜くような、胸毛を抜いてトップランクの色気になるかよ俺も。もうすごいよ。田村正和か堀内健雄か。胸毛外してあれ胸毛とか腕や腕時計って言ってんのよ俺は。胸毛って歌詞カードも書いてあったよ。書いてない書いてない。ダメだこのメンバーで愛の交換日記は。どこに愛が生まれるかっていうね。ということで来週は健雄さんお願いします。どうも。最近私はお酒を控えめにしています。それは体力的な衰えもあるのですが、次の日の集中力が全くなくなってしまうからです。特に休日前に飲みすぎて当日子供と遊べなくなったりすると自己嫌悪は深くなります。何かうまい二日酔い防止策はないでしょうか。まあ、関さん飲まないことだね。ああそうですね。だいたい何杯飲むんでしょうね。そんなで大体何杯飲むの。ええ、ウイスキーならちなみにどのくらい。まあその日によって違いますよね。半分、まあ、結構話が楽しいと、いや1本ぐらい飲むときは飲むんじゃないですかね。でも弱くなったと言いつつ健雄さんすごいですよ。やっぱりなんだかんだ言って3時4時まで今だって頑張れるでしょ。いやもうそれはなくなったね。いやいやもう言ってたじゃないですか、10時の仕事があってもそこまで飲んじゃったことがあったとか、うん、でもそれがだからダメだから、もう仕事がね。なんでもいいんだけど、あとは今日交換日記忘れたでしょ、うん、塩沢さん。はい、いや塩沢さん関係ないじゃん交換日記。いや忘れ、なんで知ってんの。こんな紙に書いちゃって。でしゃっくり止まったの。あそうだ、しゃっくりどうなったんですか。しゃっくり止まったじゃないですか。俺本当に丸3日止まんなかったんですから。ねお酒飲むときに飲んでしゃっくり出ることはありません。出るよ何回も。あそうですか、うん、なんかあの日も、うん、あの収録の日も、うん、お酒飲んでしゃっくり出たしゃっくりがそのまま止まんなくて朝の収録ずっとスタジオまで持ち越してきたんだよね。どうしてだって言ってた。岩永哲也が言ってたもん。ちょっと待ってよ、ケニーさんの横のマイク立ったら酒臭かったって、なんで俺ばっかりそういう風になる。塩沢さんで飲んでんじゃないですか。床が震えてたって。ああ、うん、しゃっくり我慢して結局もう関ちゃん聞いてもらう。塩沢さん、はい、二日酔い防止策ってどうしたらいいんですか。先輩だから飲まないこと。でも芋したもない。もうとりあえずあれ、あの飲む前に酔わないっていうやつあるじゃないですか、うん、ああいうのを飲んで頑張るとか。でもあれってすごく体に悪いと思うよきっと。あそうですかね。つまり酔わないわけでしょ、はい、酔わないっていうか酒を殺してるわけでしょ。じゃあそれに負けまいとしてまた飲んじゃったりするんだ。そう、あなたがそうなんだ塩沢さん。知らない。愛の交換日記でした。あらお酒飲まないことしますんで大丈夫です。そう。この間はジベタリアンについて話をしたことがありましたが、最近街でよく見かけるのはキックボードに乗ってる若者たち。乗っている時はいいでしょうが、それ以外は単なる荷物になるだけではないかと不思議に思ってしまうのは僕がおじさんだからでしょうか。あ、待てよ健雄さん、あなたまさかマイキックボードなんて持ってないでしょうね。あのキックボードはね、あ いきなりどうして。買おうと思ってる。あと うひゃーなんでマジっすか。マジよ、あのねこの間もなんか公園で子供が気持ちよさそうに乗ってたんだけどね、あれ見てるとやっぱりいいなと思ったけど、ただねやっぱり若者の風のファッションにしないといかんかなと思って。あとほらちょっと危険でしょあれ。あ人に当たっちゃったんですよね。それのね事故も結構あるみたいですね、ただ俺はなんかいいなっていう気がして。そうじゃん、それは見てみたいですね。あのスタジオにキックボードで来るケンさんを。オッケー、キンキン見せましょう。ありがたいな、それはもう楽しみですよ僕は。オッケー、あれじゃ購入して、君が。え？あれ結構高いんだぜ。はい、何僕が、もしくは作って。え？あなたが。わかりました、ケンさんのために、うちの親父仕込みの、竹馬を作って差し上げましょう。なんで俺は竹馬か。キックボードがいいんだよ本当に。愛の交換日記でした。最近私は花粉症に悩まされています。
鼻水は出るわ、くしゃみは出るわ、挙句の果てには目は真っ赤、さらにしゃっくりまで止まらなくなってしまいます。私の最愛の相棒関君なら私のこの病気を治してくれるでしょう。よろしくベジタボえ、しゃっくりは花粉症じゃないよ。それも入れといたんね、一応だ君にそのね、あのなんかこの解決方法みたいな。いやでも知らなかった、それケンさん花粉症だ。いや俺は花粉症だよね、翔ちゃん。結構鼻声だもんね。あ、翔ちゃんも鼻声だな。僕も今花粉症。あ、ほら花粉症なんですか、うん、ああみんなそうなんだ、まあ、文明病だからね、やっぱり、うん、どうすんの。あ、いい方法あるんだって、うん、昔に戻ればいいんだってどういうことですか、それは。食べ物とかね、そうそう、うん、昔なかったもんね。やっぱり、体の中に寄生虫がいると花粉症にならないっていう。はあはあ、じゃあなんでなってんの、関君。なんだ、寄生虫かい、俺は。全く。じゃあ、ケンさんも文明病になるんだ。なんでいやいや、いや、ちょっとなんか、ね。だけどね、それ昔に戻せばいいって言うんだけどさ、食生活はほら、ずっと変わってきちゃっても何年も培ってきてるもんでしょ。だから添加物とかね、うん、入ってね、これはだからね、急に変えてもまた何年もかかるってことでしょ。じゃあもういっそ抗体を作るために、うん、あの花粉の中をさまよえばいいんじゃないですか。車でずっと窓開けて、あのね、鼻の粘膜、ね、鼻の粘膜をレーザーで焼くといいんだってね。粘膜をレーザー。でもそういう風に翔ちゃんも言っていながら自分がやっていないっていうのは何があるね。うん、めんどくさいんだ。このままでいけるっていうこと。いける、乗り切れる。仕事はそれでダメなとこない。ないね。まあくしゃみ程度だからね。あの緑茶パワーで僕はなんとか今。緑茶パワーなの。緑茶はいいんですって。僕この愛の交換日記でね、関君に答えを求めたのに何の答えにもならないんだけどこの人。あなた今日厳しいね僕に。だって翔ちゃんと俺は古くからの友達だもん。今日はなんだよ、あの別パターンになってしまった。一人しないでよ、ケンユさん。よしよし、今日はいけるの。よしよしだ。愛の交換日記だ。緑茶パワーで一つ。気がつけばもう桜の季節も間近です。ケンユさんと過ごしたこの半年間もあっという間でしたね。今度また機会があったら桜の木の下で飲み明かしたいものです。あ、そうだ、いろいろとお世話になったお礼にこの交換日記をあなたに差し上げます。堀内家の家宝にしてくださいね。これ小安にあげる。なんでだよ。なんで俺にいやでもそんなこと言わないで、これリスナーの人これもしくれるって言ったらすごい、すごい欲しがるよそれは。だってもういろんなもうメモあるですよ。そうだね、だから小安さんにね、欲しい交換日記があって言ったらね、これあげんの。いいじゃんあげたって。いやそれは俺はいらないよ、君から俺にくれるって言ったってなんで俺が過保にしなきゃいけないんだ。あら結構冷めてますねこの人ねえ、この番組の盛り上がりを無視してるよね。いやだっている、あなたそこはありがとうって言っても大事にするよっていうのが番組の流れじゃないの。小安、何、君には勉強させられるよ。いや後で言ってはいらない、やっぱ返すよとかは。じゃあさ、まあ、放送で使わなくても、うん、じゃあ分かった、じゃあいいよ俺がもらうから、じゃあそうするよ、それで丸こそ丸もう丸こそ丸、うん、じゃあ俺こっそり読んでるからいやしかしささあいよいよですね、ケンユさんのメッセージ、なんだか胸がキュンとなってしまいました。お、読み返すな。関君へ、番組が始まって今日で3回目、回を重ねるごとにあなたのサービス精神が伝わってきます。でも正直に答えてください、私が歌ったオープニングテーマ曲本当に上出来かどうか。こんなことやったんですか。懐かしいですね。懐かしいでしょ。これはうちの顔にしますから ありがとうね。最後の愛の交換日記でした。ありがとうございました。本当に